皆さん、こんにちは。よしえです。今日も私のチャンネルを見てくれてありがとうございます。元気ですか？はい。今日は公園に散歩に来ています。気温が26度ぐらいですごくね、気持ちがいいです。はい。前、ちょっとね、気持ちがいいなと思って外にずっといたら日焼けをしてしまいました。見えますか？ここにね、線が入ってしまいました。こっち側に日焼け止めを塗っていなくて、で、ここは服だったので、こんな感じに日焼けをしてしまいました。今日はちゃんと日焼け止めを塗ってきました。はい。で、今日は昨日あった出来事について話をしたいと思います。まずね、ちょっと昨日、私がスペイン語の電話がかかってきて大変だったという話です。皆さんは自分の言葉じゃない言語で電話がかかってきたら上手に受け答えできますか？私はできません。はい。基本的な情報をお伝えすると、今、私はパラグアイに住んでいます。スペイン語の国です。スペイン語を勉強しています。で、私はね、パラグアイの電話番号を持っています。でも、パラグアイの電話番号ってほとんど使わないんですよね。なぜなら、WhatsApp でだいたい全部できるからです。WhatsApp のメッセージとか、WhatsApp のボイスメッセージで毎日ね、なんとなく暮らせているので、わざわざ電話をかけることってないんですよね。でも、昨日、なぜかいきなり私に電話がかかってきました。私に電話をかける人って一人しかいなくて、SIM カードの会社だけです。はい。クラーロっていう SIM カードを使っているんですが、クラーロの会社の人がこういうキャンペーンがありますよとか、プロモーションがありますよっていうのを、電話をかけてくることはあります。でも昨日は違う人でした。なんかおじさんが電話をかけてきて、すごい速いスピードで喋ってきました。で、もうね、女性ならまだ聞き取れる時もあります。クラーロの人はいつも女性なので、まだわかるんですけど、男性の低い声で電話がかかってくると、聞き取るの難しいですよね。で、全然わからなくて、すいません、もう一度ゆっくり喋ってくださいって言いました。でも、全然ゆっくりにならなくて、多分同じ内容をすごいスピードで話していました。で、そのゆっくり話してくださいっていうのを2回か3回言ったんですけど、伝わらなくて、わからなくて、結局電話は切れてしまいました。その後も何回か電話がかかってきて、多分これは大事な電話なんだろうなと思いました。なので、私の住んでいるアパートでいつもお掃除をしてくれている女性がいて、結構仲良しなんですね。毎日喋っているので、その人に、すいません、ちょっとこれ電話かけ直して聞いてもらっていいですかって言って、その女性に電話をかけてもらいました。そしたら、どうやら私宛てに何か封筒が届いたらしくて、その郵便の会社の人でした。で、これがまたパラグアイと日本の大きな違いなんですけど、パラグアイには家にポストがついていません。日本は基本的に一つ一つの家にポストがついていて、何か手紙とか封筒が届いたら、その中にね、もう何も言わずに
郵便局の人が手紙を入れてくれます。でも、パラグアイで家にポストがついている人はそんなに多くなくて、いるかもしれないんですけど、うちのアパートにはないんですよ。なので、何か届け物があったときは、電話がかかってきて、それを受け取る。何時にいますよとか言って、約束をして受け取るっていう形になります。だから結構ね、大変だと思います。でもこれ私にとって初めての出来事で、誰かから、手紙が届くっていうことが今までなかったんですよね。で、未だに誰から来たのかわからなくて、その私の知り合いの女性が、その配達の人に聞いたら、本当はその封筒を今日届けたかったんだけど、ちょっとコミュニケーションが取れなくて、もう行ってしまいました。また次に寄るときに電話しますっていうことでした。なので、明日来てくれることになったんでよかったんですが、結構なんかショックでしたね。やっぱりスペイン語を頑張って練習しているのに、なんかそれぐらいのことを自分でできなくて、結構ショックでした。日本に今住んで日本語を勉強している皆さんも同じようなことがありますか？電話かかってきてびっくりして電話できないとか、そういうことはありますか？多分、パラグアイよりも日本の方が電話をかけないといけないことって多いかなと思います。WhatsApp とか LINE でお店とやり取りするってあんまりないし、電話がとってもね、よく使うツールなんですよね。予約を取るとか、そういう時も電話が結構多いですよね。皆さんは困ったこととかありますか？ぜひ教えてほしいな。自分の勉強している言語で電話がかかってきたら、どうやって練習したらいいんでしょうね。難しいですよね。その人その人の喋り方の癖とかもあるので、いつも喋っている友達とか知り合いとは全然違ったりもしますよね。すごい難しかったな。多分明日またその人から電話がかかってくるので、もう一度チャレンジしてみたいと思います。じゃあ今日はこんな感じで、ただ昨日私に起きたことを話しただけの動画でした。またこんな動画が見たいよっていう人はぜひチャンネル登録といいねをよろしくお願いします。そしてトランスクリプトも作りますので、ぜひ Patreon の方を見てみてください。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。